会遭受重大的灾害，如果受灾的话，可能会长时间停止运東海道線をご利用のお客様にお知らせいたします。本日、台風19号の影響で、この後参ります東海道線下り列車は、10時57分発、大津行き、10時57分大津行き、大津行き、10時57分大津行き、地上9番